はじめまして、あきらです。白血病になりました。食べたくない。こんにちは。白血病サバイバーのあきらです。今回は前回に引き続きまして、最初の抗がん剤投与の模様、これの4日目から7日目までですね、このあたりの流れ、治療の様子についてですね、お話ししたいと思います。入院5日目が抗がん剤投与4日目ということになるんですけれども、これが2023年12月31日大晦日の日でした。前回にもお話ししてるんですけど、とにかく夜中にトイレに目が覚めてしまう。ですがそれ以外はかなりよく眠れて朝を迎えました。6時起床ですね。一日の流れって大体同じような感じなんですよ。6時起床で看護師さんが各病室へ巡回してくる。で自分の場合はとにかく体温を測って血圧を測って、それから指先に電子機械みたいなもので、指先から出る酸素量を測る。これは必ずやってました。で看護師さんが日勤から夜勤へ切り替わる時、夜勤の看護師さんがその日初めて病室に来る時もだいたいその3つをとにかくやってましたね。それ以外に病室に備え付けで体温計があるんですよ。だから自分でちょっと気になったなっていう時は熱を測る。でこの日の朝の血圧なんですけどもね、自分は普段元気だった頃は血圧の上がだいたい100前後が多かったんですね。ですが入院して翌日ですか、80代に下がりまして、それが続いたんですけど、この日また100台を回復して、で8時頃朝食がありまして薬を飲む。でまた同じようにですね、午前中まず吐き止めの点滴が入る。で終わった後に弱い抗がん剤の点滴が入ると。でこの日その他にですね、点滴で赤血球の輸血がありました。これも初めての経験でしたね。赤血球の輸血はアレルギーがあまり出ないということで、そういうお話を聞きましてちょっと安心でしたね。でとにかく便が全然出ないわけではないんですけれども、やはり抗がん剤の影響などもあったのでしょう。ちょっとお腹がずっと張っている感じなので、食べ物がなかなか入っていかない。食べたくないっていうんではなく、食べたいんだけどちょっと食べられないなっていう感じになってましたね。抗がん剤治療をやると結構便秘になる方が多いということで、看護師さんなんかももう来るたびにと言っていいぐらいに「お通じありましたか?」と聞いてくるんですね。で一応1日1回ありましたみたいな話をするんですけども、それでもだんだんやっぱり腹が張ってくる、出し切っていないみたいな感じですね。でそれが講じたのと、やはり抗がん剤の影響でこの辺みぞおちの下あたりがドーンというか、角張った箱が入っているような硬い感じがしましてですね、この日のお昼はとうとう一口も食べられませんでしたね。朝からいろんな点滴が入りまして、シャワーを浴びまして、夕食です。で夕食がですね、12月31日大晦日ということで年越しそばが出たんですよ。入院する前にですね、年越しそばに食べようということで妻と緑のたぬき買ってキープしてたんですね。あれが食べられないなぁと、ちょっとね寂しいというか悲しいというか、そういう気分があったんですけど、病院でそばが食べられるんだと感じ入るものがありました。
で昼は食べられなかったんですけど、完食はできませんでしたが結構食べられましたね。そのそばを食べまして、夜の薬がなんと13錠。多分一度に飲む薬の量としては、その後また13錠ってことありましたけどね、最高ですね。もうほんと薬を飲むために水を飲む、その水で腹がいっぱいになっちゃうんですよね。それが結構苦しかったですね。明けまして1月1日、入院から6日目、抗がん剤投与が始まって5日目です。割とですね、よく眠れました。トイレには相変わらず起きてますけども。で、みぞおちあたりのムカムカがかなり広がりまして、もう層をなすような感じで横たわっているような、そんな感じになってました。で、朝看護師さんが巡回、採血がまた3本ですね。とにかく血液の病気なので採血が多かったですね。で、8時朝食なんですけど、なんとおせち風なんですよ。この日は赤飯、それからかまぼこでしたかね。そんな感じで、病院食も患者さんが食べやすいように、気分が変わるようにいろいろ考えられてるんだなと思いましたね。で、個室内でまたレントゲン、入院初日に検査した時に肺に影のようなものがあるよ、それはカビのようなものではないかという疑いが高いので、とにかく弱い抗がん剤入れて、抗生剤も点滴で入れて、その影、カビがどうなっていくかっていうこともですね、結構注視されていました。これが広がってしまうと肺炎を起こしたりしてですね、これもまた命の危険につながるということなんですよね。それでまた午前中、吐き止めの点滴の後に弱い抗がん剤が入りました。それからまたその後、主治医から話がありまして、増えすぎていた白血球が治療の影響で激減、もう順調に来ていると。弱い抗がん剤でここまで下がると思っていなかったぐらいの効果が出てますよというお話で、とても力強く、そのお話を伺いました。15時過ぎに血小板の輸血がありました。で、もろもろありまして、夕飯薬が11錠に昨日から比べて2錠減ったと。それでもですね、一度にとても飲めない、3回ぐらいに分けてですね、飲むんですよね。とにかく水も飲まなきゃいけないから、もう結構本当腹がいっぱいになっちゃうんですよね。1月2日入院してから7日目ですね、抗がん剤治療が始まって、6日目ということになりますね。もう連日同じような流れです。で、この日も午前中、まず吐き気止めの点滴、それから弱い抗がん剤の点滴が入りますと。抗がん剤治療が始まっている間にですね、何かパンフレットみたいなものをいただきまして、抗がん剤治療の流れということで、だいたい1週間抗がん剤を投与します。その後3週間様子を見るというか経過期間みたいな感じで、やっていくよと。それがワンクールで、うまくいけば一旦退院ということもあって、でまた2クール目3クール目と続いていったりするんだよっていうような、その流れが書いてありましてですね、それで抗がん剤って1週間やるんだっていうことをそこで初めて知ったような感じですね。ずっと毎日その抗がん剤治療がずっと続いていくのかななんて思ってたんですよね。特筆するべきということがありまして、一気に増えていた体重、これがですね、前日とこの日2日合わせてなんですけど5キロも減っちゃったんですよね。最初の2日で4キロ増えたものがこの2日で5キロ減ったと。で、水分補給は1日に 1.5 リットルぐらいっていうようなことを目安に言われまして、で
まあ大体それぐらい飲むように、頑張ってましたね。だけどやっぱり水だけではなかなか飲みきれないっていう感じで、 500ml のペットボトル水2本にもう1本は清涼飲料水みたいな感じでだいたい 1.5 リットル飲んでました。で結構口の中が乾燥し始めましてですね、これも抗がん剤治療の副作用ってことだったんでしょうけど、なんかこう人工甘味料の味がとても舌に触るというか、それまでカロリーゼロ飲料みたいなものを別に飲めなくはなかったんですけど、ちょっとこれきついなって感じになってましたね。でそれと同時にだんだん味の感じ方が鈍くなってきてたってこともあるんでしょう。とにかくジャンクなものを食べたい、スナック菓子みたいなものを食べたいっていう。1月3日入院8日目、抗がん剤治療7日目、この日で一応抗がん剤治療が一区切りということになる。この日もまた6時過ぎに起床して看護師さんが見えて、いつもの流れですね。採血3本ですね。で8時頃朝食と、空腹感も少しあるが食べ始めると入っていかないと、おかずを食べてご飯を残す、そういう感じでやってましたね。で前日あたりからちょっと声がかすれて、乾燥してるんでしょう。でやや痰が絡むような感じで、また午前中10時頃でしょうね、点滴、吐き止め、吐き気止めで弱い抗がん剤の点滴で、その後体重測定、前日よりもなんと 1.5 キロもまた減ってしまったというね、とても体重の変動が多い1週間で、また午後主治医の先生が見えまして、順調に悪い白血球、白血病細胞が減っていますよというお話でした。とにかく1週間抗がん剤投与したので、その後はしばらく使用しないで経過を観察していきましょう。この後まだ抗がん剤の入った影響でさらにどんどん白血病細胞が減っていく予定なので、それを見ていきましょうと、そういうお話でしたね。とにかく順調に来ていると言っていただけて、それもたびたび病室まで見えてですね、お話をいただけると患者としてはとても安心できましたね。でこの日の夜から液体の下剤を飲むことになりました。やはり腹が張ってなかなか物が食べられない、その原因の一つが便秘気味だということが挙げられるわけで、食べることで体力を維持できると、そういうこともありますので、とにかく便の方をもう少しコントロールしましょうと、そういうお話でしたね。そんなわけで今回は最初の抗がん剤治療、入院して5日目から8日目まで、抗がん剤治療が始まってからは4日目から7日目までの一連の流れについてお話をしました。こういう感じで治療が進んでいきましたということでお話をしてみました。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。よし、おっさん頑張れと思っていただいた方はチャンネル登録、高評価、コメントなどお寄せいただけましたら今後の励みになります。どうぞよろしくお願いします。